就活の話をしますか。就活、僕諦めましたという話をします、まあ、というよりも前提としてちょっと皆さんと違うかもしれないですけど、僕は就活する気はなかったです。ずっと僕は大学4年生なんですよ。今新4年生で、まあ、あれじゃないですか、大学4年生って言ったらもう就活の時期なんですけど、まだ1回も就職の面接行ってないんですよね。でも今のところ就活もする気ないんでやばいですよね。じゃあこれからどうやって生活するのかっていうと、まあ一つは YouTube、 僕はこのチャンネル以外に一つあって、まあそっちもね、登録者の割には再生数低いんですけど、まあ、そこで一応お金はもらえてます。ちょっとだけね。だけどそれだけだと絶対生活できないんで、あ、見てください、この冷やし中華にこのサラダを乗ってます。このね、冷やし中華全然サラダ入ってなくて、ほぼ麺しかなかったんで、このまま普段食ってるけどね、野菜を。お、結構入ってるんです。やべ、つゆ最後に入れればよかった。丸亀だっけ、なんか野菜うどんとかあるじゃん、あれ買うとさ、だいたい600円とかするじゃん。これ合計300円ですよ。別に僕はニートになりたいわけじゃないですよ。ニートは働いてない、親にお金をもらって働かないで、まあなんか生活してるみたいな、それが僕の中ではニートだと思うんで、別に就職しなくても、まあ、YouTube だったりブログだったり、まあなんかその他でお金稼いで自分で生活できれば、それはニートじゃなくてフリーランスだから、別に就職しないでそういう道もあるから、僕はそっち行きたいし、まあ当然父母はさ、不安があるじゃないですか、自分の息子がだって就職しないで YouTube で生活していくんだって言ってるみたいな。確かにそれも僕の中で一つなんだけど、僕は収入源の一つだと僕は考えてます、 YouTube は。今はね、 YouTube とかしか収入源はないけど、1年2年経てば絶対増えていくし、僕はそうするから、 YouTube もやりつつ、まあ、いろんなことに手を出して収入源を増やすから、僕は就職しないですね。まあこれを見てる方はね、ほとんどの方は共感できないと思うんでしょ、こんな変な生き方。でも就職だけが、なんだろう、働く道ではないし、別に大学出たからって必ず就職しなきゃっていうのはないし、大体大学卒業して就職するよねっていうのは、まあ、形としてあるじゃないですか。もうコロナのおかげもあってさ、良くも悪くも、まあ、悪い面が多いけど、なんか雇用率も下がってるじゃないですか。でアメリカとかだとさ、まあ、正確な数字は分かんないですけど、何万人、何十人、何百万だっけな、くらいさ、もう解雇されたとかあるじゃないですか。日本はなんかそこまではないと思うんですけど、でも本来はそういう世界じゃないですか。一生安泰とかありえないし、大学出たら就職するのが当たり前っていうのは多分日本ならではなんじゃないかな、分かんないけど。でも就職しないとやばいじゃないですか。で僕正直なところ今月3から5万円ぐらいしかね、安定してもいないけど、一応それぐらいはもらえてるんですね。でもそれだと絶対生活できないじゃないですか。もしかしたらね、バイトとかしてなんとか生活費を稼ぐようになるかもしれない。まあそんなやる気はないけどね、まあ本当にお金ないってなったら無理して就職する必要はないと思うんですよ。なんかいやいや就職してもどうせ辞めるだけじゃないですか。でなんかまずとりあえずは就職しとけってよく言うけど、何のためにって思うんですよ僕は。まあ結論無理して就活しなくていいんじゃないっていう。絶対批判来るよね、こういうのを言うと。あいつにいいんだけどね、ダメだ、僕は多分普通の人とちょっと違うから、なんかそんなありえねえってなると思うんですけど、少なくとも僕は今大学4年生でまさに就活の時期だけど就活をしないっていう、まあ、こういう人もいるよということですよ。
まあ親にはねまだなんか就活してると思われてるんだろうけど、めっちゃいると思うよ。いるよ絶対。別に就活しないで自分でなんか仕事を見つけて、まあ、最初はバイトかもしれないけど、そのバイトやってるおかげで時間ができるわけじゃないですか。普通に働いてたらさ絶対忙しくて、まして1年目とかさ忙しくて時間他のことに使える時間なくなっちゃうけど、バイトだからこそそのなんだ最低限だけ働いて、その残りの時間で他のこと将来につながることができたりするんで、そういう道とかも僕はめちゃくちゃありだと思いますけどね。芸人さんもさ吉本とか入って育成所とか入って、まあなんか勉強するじゃないですか、お笑いの勉強もしつつ、でもなんとか生活は立てなきゃいけないからとりあえずバイトもしつつみたいな。だから絶対就職しなきゃっていうのは僕は幻想だと思ってます。まあそういう人は多分ねほとんどいないと思うんですけど、でもそういう道もありますし、僕はそっちに行きたいと思っております。ということでバイバイ、頑張ろう。